いいですね。よく燃えますね。あっちし。やべ、電池がね。電池がない感じです。すいません。なんてここだ。ここで電池がなくなるか普通。まあ電池が切れるまで。これがグレートの燃え方です。まあ1分ぐらいかね。またね。